んこんにちは。今日はですね、今まで皆さんにですね、ご迷惑をかけた部分がございまして、そちらの方のですね、ご説明をさせていただこうと思います。というのはですね、2015年に、こちらの方ですね、儲かるブログの書き方講座というものを、出版させていただいて、この本のですね、サポートブログっていうのが、少しね、メンテナンスということで、見れない状態が続いていました。でそれは何かっていうと、まずサーバーの移管と、SSL 化を、してですね、行こうと思ったので、そちらの方がですねちょっと見れない状態が続いてまして、読者様の方からもですね、どうなってるんだということで、お問い合わせなどもね、いただいてます。そこで、昨日ですね、昨日を記事の方を大体すべて入れて今見れる状態になっていますので、そちらの方をねご覧いただければサポートブログが見れる形になっていますので、その方ですね、ワードプレスでね、展開をしていまして、ほぼほぼそのままのワードプレスの形なので、最新のねワードプレスを見たい方はねぜひ見ていただければなと思います。で、現在ですね、2月の17日17日の12時からですね、実際にまずドメインを取得してサーバーを借りて、で実際にワードプレスを作ってみようと、設置していく方法をですね実際にライブでお届けしようと思っています。ただどんな風になるかねちょっと私も不安でならないんですけど、そのね準備をやっておりますので、17日はですねイベント立ててきますんで、そちらの方でね通知が行くような形になると思いますんで、ぜひですねワードプレスに、ね、興味がある方はぜひぜひね見ていただければと、ぜひね見ていただければと思います。まあ、実際に、ワードプレスがどのくらいの時間がかかるのかということも、分かると思いますけど、ただですね新規にサーバーを、借りて動かすので、実際は、私なんかが今やってるようなドメインを取得して、今まで借りているサーバーに、ね、ドメインをこう入れる場合とちょっと随分時間が違ってくるとは思うんですけど、実際に初めてやるところからねやってみたいと思っていますので、どうぞよろしくお願いします。まあ、コメントもね書けるような形なので、今後ねそれを、膨らましていってねやっていきたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願いします。はい、今日はここまでです。